こんにちは、吉田さん。そう、どのビジネスにつくかによって人生運命はだいぶ変わってきます。収入が変わるわけですからね。そして肝心なのは自分の自由な時間もだいぶ変わるんですよね。工場勤務をしている人をどうこう言うわけではないですけども、工場勤務って例えば9時から始まって5時までってきっかり決まってますよね。で9時から5時まで工場勤務ってことは、まあ、古い例でなっちゃうかもしれませんけども、生産台数って決まってるわけなんですよ。でプラスで注文が入った場合は残業ってことになってきます。1時間にいくら商品が作れるかっていうことがもう決まってるからなんですよね。まあそう考えると、時間を切り売りするっていう言い方にもなっちゃうのかなと思います。そして飲食店なんですけども、飲食店さんってお客さんが来れば来るほどものすごく儲かるような気がしますけども、来れば来るほど今度はね、店の方がさばけないっていう、そういうふうな現象も起きてくるんで、アッパーが決まってくるんですよね。例えば3人でやってる飲食店か喫茶店があるとします。じゃあいきなり10人の団体さんが3組来ました。さばけませんよね。で、そのお店ってのは10人の団体さんが来ない店になってくるわけなんですよね。ちょっともったいないような気がしますね。かと思って誰も来ない日もあるわけですからね。寂しいですよね。雨が降っちゃったりしたら。こういうふうな形なことを、まあミスマッチっていうんですけども、まあ、私はね、やっぱり情報ビジネスがすごいなと思うのは、在庫マッチっていうのが起きるんですよ。1人の人が来た時でも1万人の人が来た時でも、まあ、どちらでもね、同じ労力で、ほぼ同じ労力で同じコストでどっちとも賄えるってことなんですよね。でセミナーって私たちよくやってましたけども、あれ、お客さんが来れば来るほど儲かるような気がするでしょ。でそれはその通りなんですよ。10人でやるセミナー、50人でやるセミナーね、お客さんが来てくださいましたと、10人でやろうか50人でやろうが喋る方は同じなんですよ。ですので人数が増えた分だけ粗利が高いんで、なるべくたくさんの人に来てもらいたいですよね。でもセミナーのやりましょうって言ってね、やれない人の勇気のなさの一つってのは、恐れってのは、セミナーやったけど誰も来なかったらどうしようってことなんですよね。いいんですよ。例えばセミナーやってみた参加者が2人でした、1人でした、すごく密にできるんですよね。ものすごく濃くできるんですよ。それこそ参加した人から見れば、講師が一人独占ですから、ものすごくありがたいわけですよね。もうこれはね、講師の側からしたら絶対にこれ決まるんですよ、商品販売が。私はそう思いますね。一人とか二人の場合って制約率はほぼ 100% になります。ただやっぱりね、10人とか30人とか50人になって人数が増えれば増えるほど制約率って落ちるんですよ。もちろん制約個数は増えますけどね。この関係です。制約個数は増えるけども制約率は落ちるというね、ことがあるんですよ。さあ、いろいろ申し上げましたけども、私はですね、ずっと常々言ってるのは、例えばね、飲食店されてる方の不等式ってのはこうなってると思うんですよね。見えますかね。飲食店ってのがあって、今日本にで飲食店に来るお客さんってのは不等式、飲食店よりも少ないんですよ。でこれが何で起きるかっていうと、飲食店を使わない人もいるんですよね。どうですかね。例えばですね、何週間も飲食店に行ってない方、何ヶ月も何年もモスバーガーに行ってない方いると思うんですよ。そういう方がいるってことは、飲食店とお客さんの不等式っていうのはどうしてもね、飲食店の方が大きいってことになっちゃうんですよね。でも反面、私たちは情報発信というビジネスをやってます。でマーケットは360度どこにでも開かれてるんですよ。というのは、情報を取らない人っていないんですよね。だから人間の数だけ情報を受け取りたいというニーズがあるんですよ。人の数だけですよ。しかも人にはたった一つのニーズじゃなくて、お金の悩みがあると、そして健康の悩みがあると、恋愛の悩みがあったり、仕事の悩みがあったりとか、解決したい情報っていうのがたくさんあるんですよね。ということは、情報発信者としては、今日はこっちの情報、明日はこっちの情報、じゃあ同時にこれとこれの情報って感じで、情報ってのは同時にいくつも発信することができますし、日々切り替えることもできるんですよね。まあ、そうなったら、恋愛のコンテンツ出してみたけども、情報発信してみたけど受けないなと思ったら、じゃあお金にしようかな、健康にしようかなっていうふうにやっていくことできるんですよね。まあ、ですので情報ビジネスってのはすごくね、いいなと思うんですよね。で今日の、まあ、結論といいますかね、まとめになりますけども、やっぱりね、これもね、同じなんですけども、情報発信してる人がものすごく少ないんですよ。で人手不足です。情報発信してる人っていうのは、例えばね、どれが本当の情報か分かんないっていう状態に陥る人っていると思うんですよ。それはこの人の情報を聞いとけば大丈夫っていう人がいないんですよ。出会えてないんですよ、そういう人に。だから例えばね、飲食店で言ったら、自分はこのラーメン屋
ラーメン食べるんだったらこのラーメン屋だって決まる人っていると思うんですよ。でずっとそこの常連になるみたいなね。そうするとですね、それが何で起きるかっていうと、ラーメン屋がたくさんあるから、あ、ここにしようってことが決まるんですよ。でも世の中にラーメン屋が3店舗しかなかったら、その3店舗の中で自分好みのが決まらなかったら、もうラーメン屋に行けなくなっちゃうんですよね。このバランスなんですよ。この不等式なんですよ。まあ、ですんで、私は吉谷さんが情報をいっぱい出していても、やっぱりね、それじゃあまだまだ自分の欲しい情報じゃないよねっていう方いると思うんですよ。ということは、まだ情報発信者が足りないんですよね。これ本当に情報発信者私足りないと思いますよ。YouTube は終わったとかね、ブロガーはオワコンだとかなんか いろいろ言いますけども、情報発信してる人もう全然足りません。で、なんでね、情報が軽く安く見られてるかっていうと、それは安い情報がたくさん出てるからだけなんですよ。大切な情報発信っていうのがまだあんまりないんですよね。で、その大切な情報発信が何なのかってことを探すために、私は吉田さんは情報の量産をしてるわけなんですよ。どれが反応いいかなって感じでね、やってるわけなんですよ。しかも同じ情報でも年をまたげば価値が変わることがあります。例えば2年前3年前に2、3本しか売れなかった情報商材、もしくはセミナーの動画でも今年は10本売れたなっていうのがあるわけなんですよね。で、不思議ですよね。今暗号通貨の情報って売れますかね。 ICO の情報って売れますかね。むちゃくちゃ売れた時期はあると思うんですよ。でも今 ICO の情報っていうのは、この ICO は詐欺だったみたいなのなら売れますけども、この ICO に期待しましょうみたいなのはあんまりないと思うんですよね。まあ、そんな形でね、情報は形を変えながら、価値を変えながら私たちのそばを通り過ぎていくと。あとはあなたが発信者になるか、ただ一方的に受け取るだけになってしまうのかということだと思います。それでは行ってらっしゃい。